明けましておめでとうございます。2023年元旦です。今から近所の神社にですね、初詣に、ご覧のように着物で行ってこようと思います。今リノベーションやってる景色から歩いて、この街並みをちょっと映していこうと思います。ここからね、歩いていきますと、古い街並みが見えてきます。まあ、ここからね、坂を登っていくと、古い街並みが、もうなってるか。いろんなね、ショップが立ち並んでます、この古い街並みには。カフェだとか、雑貨とか、スイーツとかいろいろあるんで、まあ皆さんぜひこの兵庫県赤穂市佐古市にね、行った際には立ち寄ってみてください。この古い町並み、ちなみにこのサリータっていうスイーツ屋はうちの息子が働いてるんで、まあ、よかったらまた来てみてください。ここを曲がると、はい、もう神社ですね。大酒神社ですね。大きく裂けると書いて大酒神社ですね。ついでに海に寄って帰りましょうか。ここが瀬戸内海ですね。あの景色のモチーフになってんのがこの壱岐島っていう、年に1回しか船で渡れない島がモチーフになってます。まあそこには神様が祀ってあります。年越しちゃいましたけど、年越しそばいただきます。この景色はね、2023年には必ずオープンすると思います。ここでまた、仕事をね、新たに始めていくので、今年はまた違った1年になるかと思います。まだまだ作業は残ってるんで、作業動画はどうしても続いちゃいますけども、
2023年もよろしくお願いいたします。